どうもこんにちは。こんにちは。ななちゃんです。七不思議の吉田桃々です。我が身の部です。よろしくお願いします。最近僕気づいたことがあるんですよ。はいはいはい。ちょっと照明眩しくないですか。これね、これね、相当なんですよ。これ、ちょっとね、これ緩めてみようじゃないかと。緩めてみたらどうなる、ホトトギス。あ、だいぶ変わった。変わった。眩しい。うん、まだ眩しい。いや、まだ眩しいけど、でもずっと見てれば眩しいけど、これは、さっきのやつは、これは君の瞳は1万ボルトなんですよ。はいはい。だけど、ちょっとやると、こうやると君の、あ、これ1万ボルト、1万ボルト。1万ボルト。これは。これは7、8ルーメン。7、8ルーメン。これは。これ1万、これ、あ、これ。これは。これ100万ボルト。あ、ちょっと、じゃあ、そうさ、映ってんのかよ。はけ。はけちゃ、やってねえよ俺じゃねえよ。七不思議の夜2アーカイブが2週間ご覧いただけます。6月7日までチケットをご購入いただいてご覧いただけますので、皆さんぜひよろしくお願いします。七不思議の漫才と怖い話見てね。回覧会です。わお回覧会でございます。はいはいはい、回覧会。はい。ちょっとこの話、ノブさんなりに、話していただいていいですよという形で投稿いただいたのをちょっと僕なりに落とし込んだんで、はい、ちょっと話していきたいなと思って。あ、もうしっかりダウンロード。ダウンロードしましたんで。PDF 化できます ?PDF じゃないです。PDF じゃない。はい。PDF、紙面で紙には落とさない。落とさないんですね。はい、自分の中でね、焼き付け。音声でね、音声データで。よろしくお願いします。落とし込みましたんで。まあ、名前出していいのかな、銀次さんという方がですね。あら。はい。釣りの銀次。そう。包丁を使うんです。そうですよね。両方。両手に包丁。いや、それは新桃の方だろ、お前。普通、これ、桃太郎電鉄の方で来いよ。電車の中で持ってて。いや、それは、そう。いや、わかるよ。なん、わかるんだけど。何回か離脱するんですよ、ね。うん、そう。着流しとか来てるからね、防具はね。そう、本当にいきなり。が、うん。が、子供の頃ね。普通の銀次さんがね。そう、釣りの銀次が、いや、違うよ。子供の頃の。いや、どういう時、どういう人だったんだろう。霊感強いんですって。でも結構はっきり見えちゃうってタイプで、はい、でそのね、銀次さんがあまりに恐怖だったから、うん、忘れてた記憶が最近カチカチってこう思い出してきたんですって。どんなん？でそれ言いますよ。はい、小学生の時に、うん、まあ、夏休みだったんですよ。で夏休みだったからっていうのもあって、幼馴染のね、てっちゃんっていう子がいるらしいんです。てっちゃん、男の子ね、てっちゃんと隣町にある図書館に行こうってなったんですって。はいはいはい、で小学生の時なんてチャリ乗ったらどこまでも行ける気したでしょ。ああ、まあね、そうだね。隣町なんて余裕じゃないですか。もっとどこまで行けるかなみたいな感じだったもんね。そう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 。で、こうね、チャリで行こうよみたいになって、わーってね、走ってたんですけど、てっちゃんからある提案をされた。近道をしないかと。近道ってなってね。で、どこなのって言ったら、ああ、それここなんだよって言われて、その指さす方向を見てみると、こう木がね、だいぶ茂ってて、で、暗いんですって。で、確かに、ここ、あんまり通ったらダメだよって言われてる通りなんですって。なぜなら、暗いから。危ないでしょ？そう。変質者とかね、出てきても危ないし。で、もう人が通らなさすぎて、こう、道に苔生えてるんですって。まあまあもう、じめっとしてて。通るとしたら動物ぐらいとかそういうことですよね。そうそうそう。で、まあ普段通るなと言われてる。でもまあ近いから、まあチャリだし、いいかなっていうので、じゃあ行こっか。で、二人でね、その道を、恐る恐るですけど、うんうん、近道だ、って、こう入ってったんですって。うん、はい、そしたら、その道をこう走ってると、途中にね、うん、神社があるんですって、うん。で、もうそんなところにある神社だから人もあんまり来ないような神社なんですって。そうね、おそらく廃神社になってるかなってないかぐらいの、もう、ボロいんですって。誰もね、で、参る人もいない。そうそう。で、その神社に差し掛かった時に、てっちゃんからね、あのな、この前な、ここのな、って、こう、途中で終わったんです、この会話が。はい、あのな、この前、ここのな、みたいなところで、なんか言ってこようとしたんですけど、うん、銀次さんはそんな話、どうでもいいぐらいあるものが目に入ってきてたんですって。うん、それなんだっていうと、数十メーター先にね、うん、じいさん、だと思うんですけど、うん、おじいさんが見えてるんですけど、うん、嫌な予感がするんです。銀さん霊感強くて。嫌な予感。で、てっちゃんストップストップ。てっちゃん待って待って止めたんですって。うん、で、季節はね、
夏って言ったじゃないですか。夏なのにそのじいさんね、黒い厚手の学生服みたいな、この首元までこう止めれるボタンのね。年取ったロックさんみたいな。そう。あの、年取ったロックさんです。いや違う、じいさんなんですよ。で、こう、見えたのはその学生服みたいな感じの、この上までボタンが止まっているような。そうそうそう。で、ボロボロな上下で、かっちりしてるんですって、うん。でも、髪の毛はボサボサで。うわなんか、ね、こんな感じで。うん、で、銀さんね、このようなものでは絶対こいつないなと思った決定的な証拠があって。はいはいはい。全身白黒なんですって。なるほど。色が。そう。で、顔真っ黒。で、こう、なんかもう、昔のテレビで見るような。モノクロの。モノクロの感じなんですって。あ、これはやばい。てっちゃん逃げようって。うんうん、戻った方がいいね。で、即座にこう、キビス返したんですって。うん、で、わーって、何ってテッちゃん言ってるわけじゃないですか。で、やばいっていうので、バーって逃げるんですって。うん、で、こう、U ターンしてって、で、こう、逃げろって、こう、こいでるんですけど、うん、息はね、こう、話しながら、ふわーって言って入ってきた通りも、うん、何かに、こう、何か危ないものが、こう、うん、迫ってきてる気がしてると、まあね、なんかそう、帰りも、なんか、めちゃくちゃ遠い気がするんですって。なんか、ゆっくりになっちゃうのかな、なんとなく。怖い怖い怖いってなりながら、わーって、で、てっちゃんついてきてるかつって、何説明してよ、まずみたいな、後ろからてっちゃんが声、ね、こうかけてきて、うん、いや、だから逃げようぜってっちゃんの方を見たら、うん、てっちゃんの後ろに、さっきのおじいさんがガニ股でこうやって追いかけてきて。怖やばないっすか。うわ追いかけてきてて。大丈夫。でも、どれぐらい逃げたかわからないですけど、うん、その近道からバーって逃げ、とりあえず二人で、チャリこいで、うんうん、で、なんとか振り切れたみたい。あ、そうなんだ。よかったね。っていうので、いや、今日はもう帰ろうと。うんうん、こんな怖いことは。いや、そりゃそうでしょ。嫌だよと。近道しなきゃよかったみたいな感じになる、はいはいはい。で、その日家帰ってね、うん。で、その日の晩に、お母さんにすぐ相談すればよかったんですけど、こういうの見たっていうね。うん、で、結構そのお母さんも、そういう、なんていうんですか。見る人、うん、なんかこうね。あるんですって。あ、そうなんだ。で、そういうのあるから、相談すればよかったんですけど、うん、それしなかったんです。はいはい、幽霊が見えるって言うと、うん、怒られたことがあるんですって。あら、そうなの？そうそう。へぇ、ね、見えてないよ、みたいな。だから本当はお母さんが、そういうね、息子がそういう力あるっていうのを否定してあげたかったんでしょうね。あ、なるほどね。めんどくさいから。いろんな面倒ごとに巻き込まれることがあるだろうからね。だから、それ、黙ってたんですって。うん、するとね、案の定ですよ。夜寝てる時に、うん、プッて目が覚めたら、うめき声がするんですって。うん、うわー、みたいな。うわー、みたいな。で、このうめき声が、あーって聞こえてた瞬間に、体が動かないんですって。で、多少差し込んでくるこの月明かり、うん、月明かりで天井の壁だけはこう見えてるんですって、うん。でも金縛りじゃないですか。うわーって声聞こえる。めちゃくちゃ怖いんですよ。怖いね。ね、こんな状況で。で、そしたら、この天井の壁見つめてたら、急にね、目の前が真っ黒になったんですって。あ、急に月明かりがなくなったと。うん、急に電気が消えた。なんでつって目凝らしてみたら、うん、じいさんが覗き込んでるんですよ。だから黒かったんか、みたいなこと？そう、真っ黒だからね、顔が。だからやっぱり、こう、じいさんがついてきたんだってなって。で、その真っ黒っていうのはやっぱじいさんの顔が真っ黒だから、やっぱ、真っ暗なんだなって、こう、ね。思った時に、うん、やっぱりそのうめき声が聞こえてるから、うん、やっぱ耳もね、こう、聞き耳立ててるんですよ。聞こうとするでしょ。そしたらなんかね、ブツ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 って言うてんですって、じじいが。ほう。そのじいさんがなんか言うとると、何言ってんのかなっていうのを耳澄まして聞いてみると、うん、逃げるなって言ってんですって。逃げるな。逃げるな。逃げるなってずっと言ってんですって。逃げるなって言ってるやんって思ったら、パーン記憶飛んでも意識ね。もう失ってもたんですって。で、その状況っていうのが、2、3日続いたんですって。そんな続いたんだ。結構きつくないですか？2、3日も続くと。で、その2、3日でしんどいじゃないですか。でね、一緒に遭遇したてっちゃんも、霊感、ないのに、うん、同じ状況だったんです。で、それを学校で会った時にね、うん、しんどいけどお母さんに言われへんから、もうしんどい状況やけど学校行かされるんですよ。で、学校でこう寝てね、なんとかこう体力を保たせてね、やったんですけど、てっちゃんと
喋った時に、え、お前もなの？みたいになったんですって。ね、うんうん、で、そういう時って、やっぱ心細いからさ、こう、仲間たちに、その相談したんですって。わ、うん、かる。したくなるよ。ね、男って、うんうん。言いたくなるね。で、三人、いつも仲いいてっちゃん以外にいてたんですって。うん、まあ、仲良し5人組みたいな感じで。うん、で、それを A、B、C ってとりあえずつけときますね。はい。で、こう相談してみて。で、その相談した日、から、ちょっと数日後、土曜日の午後にね、うん、授業半日で終わるから、あるね、こうてっちゃんとその仲間たち放課後残って、うん、そのどうするみたいな、その、うん、解決方法みたいな、どうやったらいいだろう、だからその3人もそんな不思議なことを相談されたもんだから、ね、なんかこう興味本位で全乗りなんですって、うん、でどうするどうするみたいになって、うん、で一人がね、このことを提案してきたんですよ。何？こっくりさんに聞いてみよう。いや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 、小学生だから、ね。これはすごいですよ。よくないよ。一番聞いちゃいけないところじゃないですか、多分。そうなの。ね、こっくりさんにね。呼び始めて。相談するじゃないですか。で、てっちゃんは参加してるんですけど、銀次さんは、その、かすかにね、そのこっくりさんって危ないものだよっていうのを聞いてたから、はいはい、ちょっと離れたところで、見守ってたんですよ。はいはいはい。そしたら、その4人がね、聞くわけじゃないですか。うんうん、どうしたらいいですかみたいな。そしたら、勝手にやっぱ10円玉がぐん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 動くんですって。え、何何これ、誰も力入れてないよねみたいなんで、4人で、うわーっつって、でもこれ話せないから、何これ何これっつってて、で、その文字が同じところを行ったり来たりしてるので気づくんですよ。はい、それが、このどの文字行ってるかっていうのを辿ってみると、うん、逃げるなってなって。いやいやいや、お前かい。お前かいってもおかしいけど。おかしいでしょ。ねえ。こっくりさん聞いてんのに、おじいさんが言ってた、逃げるなっていうなってんですって。で、もうその誰がやったか覚えてないですけど、うわーってなって、ぐちゃぐちゃぐちゃってして窓開けて投げてもうたんですって。そうなっちゃうよな。絶対ダメですけど、そうなるんですよ。で、無知がゆえに、友人も巻き込むことになってしまったんです。確かにね。そうなったらね、もうちょっと、銀次さんも、うわ、まずいなーみたいになってたんですよ。でも、その、仲間の三人は、そこまで大それたことっていうのは、別に思ってないんですよ。まあ、ていうか、自分は、このこっくりさんのことしか経験しはしないからね。そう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 、そう。だてっちゃんと銀次さんは、じいさん見えてるし、そうだね。で、なおかつ、霊感がなかったてっちゃんにも見えてるわけやから、うんうん、これやばいなってなったら、もう、のんきに三人は、プール行ってくるわっていうので。もう切り替え早いな、おい。プール行ったんですって、三人。はははで、どうするみたいなって、まあ、とりあえず、二人でね、で、まあ、とりあえず、銀次の家行くよってなって、心細いですね、てっちゃんもね。で、じゃあ、ゲームでもしようか、つって、ちょっと気分転換にね、ゲームでもしようってなって、で、三人で別れて、バイバイってなったんです。はいはい。で、その、銀さんの家にてっちゃんが来てゲームしてたら、ブルーッ、ブルーッ、電話かかってきて。固定電話に、はい、で出てみたら、うん、A、B、C の C から電話なんです。ほう。で、あ、どうしたの C って言ったら、やばいやばいよって銀次やばいよみたいに言ってるんですって、うん、A がさプールに飛び込んで頭ばっくりいったんだよみたいなこと言ってて、うん、どういうことどういうこと聞いてみて、もう状況が分からへんから、うん、そしたらもう C も慌ててて、うん、で、いやね、A が飛び込んで、足から飛び込んだのに頭ばっくり割れて浮かび上がってきたんだよって言うんです。どういうこと？変じゃないですか。意味が分かんない。足から飛び込んでんのに頭割れて出てきたんです。はあ。え、何それってなって、うん、どういうこと？って、そしたら助けに B が入ったんです。はいはいはい。そしたら助けに入った B もさ、足から飛び込んだのに A と同じように頭割れて出てきたんだよ。いやもう俺怖くてさ、つって、意味が分かんなくて、でも二人がそんな状況で周りも助けてくれないから、俺も今飛び込んだんだよって。大丈夫？そしたら俺なんか足に穴開いてんだよって言うんです。え？どういうこと？ね、C はバッて飛び込んだです。飛び込んだ。そしたら矢が刺さったみたいに何かが足に刺さって、うん、足に穴開いてるんですって。どうしようって今とりあえず医務室の方に来たんだけど、これから病院行くことになってさみたいな。痛くないのかなと思っちゃうけど。だからもう痛いんだけど、その状況を伝えて、うん、ね、だからお前らも気をつけろよみたいに言ってんですって。多分こっくりさんやったからだよみたいに言ってて、 C はそのこっくりさんの
ね、最後まで終わらせへんかったからだっていうふうに思ってて、認識してるんですよ、ね、それを銀次に伝えてきたんです。あの二人もやばいよみたいなことを伝えてる。こっくりさんの呪いだから二人も気をつけろよっつって。でも銀次さんは知ってんですよ、こっくりさんの呪いじゃないってことね。まあね、まあどこから始まってることかっていうのは二人分かってるよね。ね、あの時の声、逃げるなっていうのは、ね、銀次さんがこう追いかけられた時の逃げるなの、ね、これも全部一緒だよね。そうそうそう、全部一緒だった。でもこれはさすがにやばいと。なのでお母さんにね、相談することになったんです。で怒られると思ったんですけど、うん、お母さんにそれを相談したら分かった。もう一言だけ言って、うん、で翌日知らないおばさんがね家に来たんですって、はあ、で、誰だろうなと思ってて、うん、でそしたらそのおばさんが銀次さんの顔見るなり、うん、あーダメだねこれって言うんですって、うん、ダメだねとはってなって、うん、ここじゃ無理だわ、払うなんて無理よ、成功するかわからないけどその5人全員うちに来れるって言うんです。あ、全員そうで、全て の家の両親を説得するのって難しいじゃないですか。いや、これは大怪我してるし、でしょう、うん、でもなんとかお母さんも伴ってお母さんが真剣に話をして、うん、でなんとか理解を得ることができて5人揃ってそのおばさんの家に行ったんですって、はあ、で、そっからおばさんが何をしたかっていうのは、うん、もう3日間食事、睡眠、排泄以外、すべてそのついている何かを説得するための時間に費やすんですって。その間ずっと5人の子供たちはもう怪我してる子もいてるし、もう、ね、しんどいですけどずっとこう聞いてるしかないんですって。あ、そうなんですか。そうで、その霊能力者のおばさん曰く疲れてるのはてっちゃんなんですって。てっちゃんなの、意味わかんないでしょ、うん、じいさん見えたの銀次さんだし、てっちゃんは逃げて逃げただけで、逃げた、まあ確か後ろからこういう風に追いかけては来てたけど、てっちゃんなんだ。はい。でその原因はてっちゃんって言うんですって、霊能者が、はあ、でなおかつ原因はあの近道にあるあのボロボロの神社っていうんです。そこで銀次さんピンと来たんですって、こう聞いてる時に、うん、そういえばてっちゃんあの神社に差し掛かった時に、うん、そういえばさこの前って途中まで言いかけてたあのセリフを思い出したんですって。はいはいはい、はい、そしたらあの時に言おうとしてたことをなんだっけみたいに、うんうんうん、てっちゃんに聞いてみたら、はーって頭抱えてるんですって、うん、やっぱり俺かみたいになってるんです、うん、どういうことってなったらその霊能者の人も食いついてきて、うんうんうん、何教えてごらんってなって、うん、でてっちゃんが喋ったっていうのがその神社の中でね、うん、まあ誰かと他の仲間たちと一緒に宝探しみたいなのしてたんですって、やるか、でその宝探しのノリで、うん、廃神社のちょっとそばにあった、うん、なんかこう石碑まではいかないんですけど、積んである何かを、うん、で潰してしまったんですって。なるほど。崩したというか、うん、バッてやってしまって、でそこの神様でも何でもない、うん、でその辺に漂っている幽霊でもないんですって、うん、そのてっちゃんについてるのは、はいはい、もうこれは説明のしようがない。例えてまあこれが正解かわからないだわからないけど、うん、これを表現するには魔物よっていうんですって。だおそらくそのじいさん、もともとは霊なんですけど、うん、なんかね何かのきっかけでもう魔物化してしまってるんですって。転じてしまった、うんうんね、でも魔物がてっちゃんにめちゃくちゃ怒ってるんですって、でその怒りを分からせるために、うん、あのじいさんの霊体を利用してるんですって。だからじいさんっていうのは なんかそのなんだろうね。うん。多分その近くのお墓があるんでしょうね。はいはいはい、はい。で、その辺にいてた、浮遊霊か分かんないです。うん。それを使って。そうそう。利用してるんですって。で、てっちゃんに罰を与えようとしたところ、うん、だからもう誘ってたんですって、てっちゃんを。だから近道しようぜって急に言い出した。ああ、それもね。そう。結局そういうことなんだ。そう、てっちゃんに罰を与えようと魔物がしてたところ、うん、銀次さんが気づいて、逃げようっつったから、うんうん。あ、だからそれを待ってと。銀次さんに邪魔されたと。で、その他の3人も同じ。うん、そのてっちゃんに罰を与えようとしてんのに、うん、こっくりさんに聞いて、うん、その、
なんか助けようとしてるみたいな。だからもはやもう払うどころじゃないんですって、払えないんですって霊能者が。だからもうひたすら謝り続けたんですって。もう霊能者の方が子供たちに代わって謝り続けることを3日間。霊能者のそのおばさんが口を開いたんですって。はいはい。したらもう倒れそうになってるんですって、もうおばさんも。したら、あ、やっと許しを得た。ほー。もう二度とあの場所に寄りつかないことが条件。あ、来るなと。うん。って言うんですって。あんたら助かってよかったなーってなるんですって。銀次さんたち5人は助かることができたんですって。でも、まあ、ハッピーエンドではあるんですけど、それ以来、あの、霊感なかったてっちゃんは、霊感に目覚めてしまって、ああ、そうなの。もう、ガンガン見ることになるんですって。で、銀次さんも、金縛りや、その、うなり声、そしてあの、逃げるなっていう声、もうしばらくの間、トラウマが続いて、もう、あまりに怖かったから、もう自分の中に閉じ込めるぐらい、記憶を閉じて、思い出さないように。そうそうそう、するぐらいまでなってしまったんですって。そして、この助けてくれた、この霊能者のおばさんなんですけど、すごいね、岡山県の津山の方らしいんです。ほう。だからもしかしたら、早瀬案件なのかなとも思いつつ、ね、ちょっと今度ね、土地元でしょ、早瀬に聞いてもらおうかな、ね、調べてもらおうかなと。そんな方っぽいし、そうなんです。ね、っていう話を、銀さんからちょっといただきました。いやー、すごいヘビーな。でしょ?3日ですよ。だって おばさんも大変だけど、そうか。でも子供たちもさ。もうずっと、だからもう寝たりしたでしょうね、子供。そうでしょ。途中で、ちょっとダブルドラゴンとかゲームボーイでやったりとか。なんでゲームボーイのダブルドラゴンやんねん、その状況で。おばさんもなんかわーってやるのがちょっとスマホわかんないけど。扇風客やれへんよ、そんな。いや、大変だったと思います、ね。すごいお話ですね。そうなんです。銀次さんが思い出したんで、どうぞお使いくださいということで、はいただきましたんで。すごいお話。ありがとうございました。とい ということで、まだまだ投稿会でお待ちしておりますので、ありがとうございます。よろしくお願いします。ということで、以上、七不思議チャンネルでした。ありがとうございました。